しも魔法が使えてって、うん、白い鍵盤しか実は使ってないんだよ。知ってた？おー、知らない。 そんな意識したことないよね。でしょ、この白い鍵盤で、うん、ってことはちょっと明るくも歌えるのね。それはちょっとやってみたいな。あれ？アーモールだけどってことよね。そう、ラの単調だけど、うんうんうん、もうちょっとあのどの蝶々、うん、波蝶調でも歌えそうだなと思って、うん、ちょっとやってみよう。やってみよう。イエーイ。アシちゃん、うん、ニサビをやろう。やりたい。105小節目ね。そう、うん、なんかこの願い事に悔いはないって、うん、自分のためじゃ迷うだけだからっていうのって結構前向きな歌詞が置かれてるじゃん、うん、で、うん、まずはそのまま前向き系でちょっと歌ってみよう。わかった、うん、歌ってみよう。やろう。願い事に悔いはない自分のためじゃ迷う。前向きな感じ、うん、すごい乗っかってる感じ、うん、音楽に。でもなんかこのね、うん、悔いはないみたいな言葉が出てくるっていうことはさ、うん、なんか悔いがあるから悔いがないっていうような表現もできるなと思って、ね、ちょっとそっちもやりたいなと思って。ちょっとやってみない？ちょっと楽しそう。よし、どうやってやるの？どうやってやるの？なんか多分前向き系の時って口の中がちょっと広めに開くんだよね、うんうん、ちょっとそんなに下が力まなくて顎もちょっと開き目で、それが結構悔いがあってみたいになると悔しい時ってやっぱりグッて力が入るから、うん、音色的にもやっぱ顎が狭くなったり力じゃない下が盛り上がったりしてちょっと狭めの音になっていく感じ、うん、ギュッて感じ、うん、て口の中の空間が狭くなる。そうそう、狭くなる感じ、うん、ギュッて感じ。ちょっとやってみよう。うん、よし。違いがあるんだね。全然変わるね、うん、これだけで。そっか、そういうことか。いろいろやってみたくなるね、うんうん、他にもなんかやってみたいね。ね、いろいろやってみたい、うん、これ意外とっていうか歌詞が結構いろいろ含ませてていろんなパターンで解釈できるからすごい楽しそう、うん、他にも代用できそうだね。ね、うん、うん、最初のところやってみようか。うん、うん、よし、はい、もしも魔法が使えて親身だね、その最初。親身ですよね。このメロディーって白い鍵盤しか使われてなくてね。そうだね。これってっていうラの単調のメロディーなんだけど、これってどの長調でも使えるんだよ。だからちょっと明るく歌ってみない？オッケー、やってみる。ちょっとやってみよう。もしも魔法が使えて夢が一つ叶うならば。あー、全然違う。すごい明るくなったでしょ。明るくなった。ってことだよ、うん、同じメロディーだから、うん、こうしても明るく歌えるってことなんだよ。そうだよね。そう、だからちょっと一回やってみようよ。おー、やってみる。もしも魔法が使えて夢が一つ叶うならば。あ、そうそうそう、3つとも
全然違う。違うでしょ、うん、最初のはちょっとなんていうのしんみりしすぎしすぎってか、うん、めっちゃしんみりだし、うん、2回目のはめっちゃ明るいし、うん、でもこれはなんか間の感じですごいなんか心情って感じがする、うんうんうん、情緒って感じがする。そうそう、夢が一つ叶うならばって言ってるから、うん、もっと明るい歌、うんうん、方もあってもいいんじゃないかなと思って、うんうん、そう確かにね、うん、最初のだと一つあるみたいな感じよりないみたいな感じだもんね。そうそうそう、そう、他にねって感じになっちゃうから、そういう解釈もできるかなって、歌い方もできるかなって思った。全然違う曲みたい、うん、ね。